2000年代ヤクルト年度別チーム最多勝、2000年五十嵐亮太11勝、2001年藤井秀悟14勝、2002年ホッジス17勝、2003年石川雅規12勝、2004年石川雅規11勝、2005年石川雅規立山翔平藤井秀悟10勝、2006年石井和久11勝、2007年グライシンガー16勝、2008年石川雅規立山翔平12勝、2009年立山翔平16勝、2010年石川雅規13勝、2011年立山翔平11勝、2012年立山翔平12勝、2013年小川泰弘16勝、2014年石川雅規10勝、2015年石川雅規13勝、2016年小川泰弘石川雅規8勝、2017年小川泰弘8勝、2018年ブキャナン10勝、2019年石川雅規8勝、2020年小川泰弘10勝、2021年小川泰弘奥川泰信9勝。